より本日のメインイベント、デンジャラスクイーンファイナルカウントダウン、四大巨頭プレドームサバイバー時間無制限勝負を行います。まず青コーナーより全日本女子プロレス堀田由美子選手の入場です。本日のメインイベント、デンジャラスクイーンファイナルカウントダウン、四大巨頭プレドームサバイバー時間無制限勝負を行います。青コーナー全日本女子プロレス180パンド堀田由美子。マスク JWP175 パンのダイナマイト関西。赤コーナー230パンのアジャンガコング。マスク、デンジャラスクイーン155パンド北斗晶。レフィー、ボビアが上列伝マキシマム、今日のいよいよメインです。第10試合デンジャラスクイーンファイナルカウントダウン、四大巨頭プレドームサバイバー。この試合は北斗晶、アジャコングがタッグを組みます。そして初合体ダイナマイト関西、堀田由美子。今日のこのファイナルマッチ、ゲスト解説には長谷川早紀江さんをお迎えしております。長谷川さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いよいよ来ましたね。もう見ちゃってますね。この試合の解説とかより もう見るしかないでしょ、これは。ミハープロレスファンだよ、プロレスファンだよ。もう4人が意地と意地。関係ないんですけど、はい、今回の試合は黄色がなんか似ちゃいますね。そうですね、マットが黄色く見えますね。面積も多いしね、黄色はね。それはもう図らずも堀田関西組はなんか青と黄色で、アジャコング選手も蛍光から今日は新しいやつで、そうですね、まあ、堀田晶選手グリーンですけどね、これも新しいです、ね、グリーンですね、はい、このグリーンも結構ね綺麗ですよね、はいはい、うわーって電撃がね、はい、マット上はアジア関西でスタートですけど、はい、これは去年のこれメインを取った
この顔合わせですからね。武道館スリーダブルシングル、ベストシングルバウトを取りましたからこれでね、まあ、5月の有明 JWP でもね、アジャーコング選手が勝ちまして、一応シングル2連勝しましたね。今日は関西は一発取ってやろうと思ってましたけどね、アジアから絶対取ってやろうと思ってましたね。流れ式の水車落としですかね、はい、森さんの技をね、やってしまいました。いや、いきなり打撃戦ですか。一度ぶつかり合い、いやー、またこの顔合わせがね1月に 3W やりましたけどね、はいはい、大流血、はい、太田選手左の手のひら6針ぐらいに、6センチですか、はい、大流血戦でもすごかったですけどね。さあ今度はこの組み合わせ、はい、オクトが出てきました。まあファイナルカウントダウン第2弾ですからね、はい、まあ打撃戦3人強いですが、はい、この人だけはちょっとね、一体どう来るのか、逆に凄みを見せてくるんじゃないかなっていうのはありますけどね。まあ、本当に 2×2 で4通りのですね、楽しみ方ができてしまう今日のファイナルマッチです、うん、さてあのルールの方なんですが、今日はですね2人の選手からホールを取らなければならないということですね、うん、でホールを取られた場合あるいは KO をギブアップでまず1人の選手が負けた場合にはその選手はリングの外に降ります、うん、つまり2対1のハンディキャップマッチになってしまいますが、その選手も、にも勝たなきゃいけないと、つまり2人からホールをー取って勝っていくという、まあ、言ってみればですね2対2のイルミネーションマッチ、うん、まあ、こういったルールと言ってよろしいんじゃないかなと思います、はい、セコンドはいません、リングアウトはありません、時間は無制限、完全決着ルールです、はい、関西北斗というのも一度だけ当たってるんですよね、はい、去年大阪城ホールでした、はい、まあ、あの時はタッグでしたからね、はいはい、まあ、これそれほどの因縁というかあの、はい、そういう絡みはありませんが、まさか今日この武道館でもう一回これがね、そうですね、ダイナマイト関西としてもね、はい、デンジャラスクイーンと当たることになるとはね、はい、その一方のデンジャラスクイーンの方はですね、はい、もうそんなもんはね私だけ見なければいいんだよと、はい、私のために今日の試合はあると言ってましたからねさっきね、まあ、本当に自分の 100% あるいは 120% をアピールできる選手です北斗晶。いやしかし、ね、まあ、前場3人の中で関西1人なんですよね、 JWP がね、そうですね、あるんでじゃあ、はい、やっぱり周り囲まれてるという意識もあると思うんですよ、はい、北斗選手と組んでますけど、ね、なるほど、ね、だからそこで、まあ、関西も頑張らないとね、はい、ボディヒートトーナメントも1回戦でデビュー選手になりましたしね、そうですね、はい、バンクロスもありました、はい、いやー、いきなり入って嫌な予感がするな、いやー、連打ですね、雨あられヘッドバット、うーん、あー続きが効くんだよね、今のハイキックはなんとかカバーしていましたが、あー軽くポーンと出ていった、もうちょっと浅かったですね。さて長谷川選手、あ、見えてます見てますね、あ、ごめんなさい、見てるところ、長谷川選手は誰を応援しますか、あるいはどちらを応援しますか。これって、はい、みんな、片方のコーナーの選手2人とも来ると思うんですよ、先ほどの私の話聞いてません。